はい、皆様こんばんちは。トンケン TV のトンケンです。これ見てください。実はですね、今日はちょっと箱玉さんが来てくれまして、箱スカを撮らせていただけるということでですね、ちょっと今日はこの箱スカをじっくりね、皆さんに堪能していただきます。まずこのグリルがね、かっこいいですよね。これ45年式でした。前44のグリルもしてはりましたよね。いや、もともとは46ですよ。あ、もともと46なんですか。ほんじゃやっぱ僕この45年のグリル好きですね、僕。44年も好きなんですけど、45か44ですよね。ほんじゃ後ろもワンテールにしはんのはあれも変えてはるんですね。ね、ちょっと後ろ回ってみましょう。横をまた後でじっくりね。はい、後ろこんな感じです。これワンテールですよね。かっこいいな、かっこいいな。これはもともとグレード GT なんですか。スポーツコーナーのね、このステッカーかっこいいですよね。で、ちょっと横からこのフォードはね、この R カットのね、綺麗ですよね。この R カットほんとかっこいいですよね。バッチリ決まってますね。で、ホイールは渡辺ですね。これぐらいのヘンペリがかっこいいですよね、渡辺はね。この色ってね、これ純正の色なんですか、このシルバーは。違いますね。違うんですか、これ。ゴールドっぽくそうですね。したっていう、朝食してっていうか、そうなんですか。俺これ純正やと思ってました、これ。いや、この色僕めっちゃ好きなんですよ、箱スカに。僕のケンメイルもちょっとなんか黄色っぽいですけども、こっち明らかにゴールドみたいな感じでね、これかっこいいですよね。いや、なかなかね、箱スカのトランクの中見るのもね、なかなか機会がないじゃないですか、みんなね。このタンクこれ100リットルなんですかね。50です。50ですか。100リットルっていうのは GTR だけなんですかね。そうですね。そうと思いますけどね。じゃあちょっと横に乗せていただいていいでしょうか。それでは今からね、ちょっと箱スカにドライブを。天井のこのシートってこれは張り替えはったんですか。そのままちゃう。多分知らん、分からんね。そうなんですか。もともと黒なんですね。GT は黒らしいけどね。黒の方がかっこいいですよね、白より。めちゃくちゃ綺麗ですね。でもね、ちょっとここの三角まで上げさせてもらっていいですか。僕触ったことないんですよ。真ん中押して。真ん中押してそうです。上です。そうです。押して、そのままギュッて。ギュッと押すんですか。はい。これでね、風がこう入ってくるんですよね。もう戻すのはそのパタンと戻してもらっていいんですかね。かっこいいな。これ実はケンメリよりもこっちの方が涼しいんですよ。ケンメリはこれがないんで、風が全く入ってこないんですよ、窓開けるだけでは。最高っすね、このサウンド。
ちら箱スカはこっちですね。いつもの癖で。おお。こっちから撮らせていただきましょう。めちゃめちゃ綺麗ですよね。でも本当に。綺麗です。めっちゃ綺麗ですよ。ちょっとアクセル煽っていただけることは、じゃあちょっとね、聞かせていただきます。すごいっすね、このかっこいい。皆さん堪能していただけましたでしょうか。すごい、めちゃくちゃ渋いっすね、このストレックスの吸気音が。皆さん堪能していただけましたでしょうか。めちゃくちゃかっこいいですね。あと最後にちょっと走るシーンをちょっと撮らせていただいていいですか。僕のいつものやつなんですけども。いやー、素晴らしいっすね。大迫力ですね。これ今暖房って入れてもらってるんですか。はい。あ、暖房すごい効きますね。これ純正でしょ。これでも純正ですよね。はい。へえ。クーラーも効くんですか、これは。あ、クーラー一応クーラー効きますね。効果出ます。へえ。僕の件名より火がいいかもしれないです。僕ガス漏れしてるんで。あ、そう。解説してたよ。あ、脱ゴムですか。これ何？これ分かれへんね。これゴムですよね。これね、ちょっといいですか。あ、ちょっとわからんないいや、ほんま僕使ってたやつね、ほんまのゴムやったんですよ。はい。なんか、もしかしたら売れたんかもわかんないです。ごめんなさい、ちょっと、運転中に。売れたんかもわかんない。ゴムはね、そんなテカってなかったような気がするんですよね。このダッツンコンペでも当時物なんで本物ですよね。はい。多分3型やと思いますこれ。はい。貴重は貴重です。だからゴムやったらすごいツルツル滑るんですよ。なんか。電動パースで。電動パース。どういうことですか。いや、後付けの電動パワー。あ、電動パワーさ。電動バースデーっていう誰やねん遠藤と。やっぱ重捨て重いですもんね、最初がね。切り返しとかもうしんどいですもんね。しんどいね。
僕もケンメリ最初思ってやって、もうちょっとオートマでこのしんどいのやったら、ミッションやったらどないなんねやろうと思って。箱塚のケーキってそっちは何が？これ水温、ガソリン、時計、オイル。でこれ追加してあるんですよ、こっちは。あんまりなんか正確でないねんね、やっぱね。あ、そうなんですか。これ乗るん久しぶりですか？そうやね。でも選手乗んだ。あ、そうです。やっぱり乗っとかんとね、はい。やっぱりなんかちょっと調子悪うなるわやんか。あんまり大きすぎると。今でもめちゃくちゃいい感じですよ、これね。季節的に今ちょうどええしね。キャブレターとかのああいうジェットとか、あんなもなんかちょうどええ感じちゃいますかね。数年でこのセッティングですか？もうジェットはね、夏と冬とかで昔買い取ったんですけどね、はい。もう買えないですよね。その夏はちょっとねパコパコ言いますけどね、幅の範囲内の中でやから、もう誤差の範囲というか。そうですそうです。あんま変わらないんですね。楽しかったドライブももう終わりです。すみません、ありがとうございました。いやー楽しかったですね。